君の心を救うために人間社会を捨てたローガはどうなる？君の心が闇に居続ける限りローガの心は決して救われることはないんだぞ。お兄ちゃん。ソニア、心を開いてくれ。俺は君のような不幸が起きないように理解による平和を築くつもりなんだ。でもやっぱり人間は信用できないよ。ソニア、エルヴィン、この勝負預けたぞ。ソニア、ダメなのか？これは。遅かったか。だがモーゼル様の命令は我々だけでも返り討ちにしてあげるわ。傷を癒したまえ。これで終わりだ。貴様、灼熱の炎すべてを飲み込みたける炎の力よ。
者たちを癒すたまえ。強くなれたの。他の者の傷を癒したまえ。修行が足らんようだ。
傷を癒やしたまえ。